どうも、IS120% の男、ブス島です。終作実況プレイ、やっていきたいと思います。はい、ということで、前回、餌にね、媚薬を盛りまくった終作でございます。さあ、やっていきましょう。とりあえず、7時ということですね。前回6時からずっと行動して、餌を作ったり、なんだかんだやっておりました。そしたら、女の声、加藤さんって呼ばれましたけど、ちょっとそこの部分は収録できてないんですけど、一言だけね、これ、ババアだよ。まあ、とりあえずいいや。まあ、行きましょう。ぎわ。あら、どうしてそんなに驚いた顔するのかしら。うっせえ、ババア。とりあえず揉ませろよ。ほんと、抱きつこうぜ、これ、早く。このメス、ほんとうっせえな。こういうお高く止まってるメスをね、こう。俺、嫌いじゃねえんだよ。こうは言ってもな。でも、ここまで出席を持ってくるってもあれだけどよ。あのさ、なんだかんだこう、ね、おしゃれでこう、マニキュアとかして、結局ね、オスになんか見られてただけじゃねえかって思っちゃうんだけどね。まあ、こういうメス嫌いじゃねえんだよ。こう、スーツでバリッとしてるメスを。なあ、まあまあ、俺の趣味ってもしょうがねえな。まあ、いいや、いいや、行こう、行こう。これは南先生。このカートに何か用事ですか？帰り際に寄ってみただけです。なんだよこのクソメス、ほんと。へっへっへ、南先生はいつも仕事熱心でございますね。お世辞を言っても私の評価は変わりませんよ。もっともあなたに対する評価なんてもうどうでもいいことになるんでしょうけど。もうこの場で踏んじばってやろうか、そっちの奥連れてってやろうか。これな、ち、意味ありげな言い方しやがって。やっぱり月曜日の早朝に呼び出された理由は俺にとってろくなことじゃなさそうだな。加藤さん、ところで何か変わったことはありましたか？何もありませんよ。いえ、今のところは何もございませんね。お嬢様方も皆さん学校からお戻りになり、お部屋でくつろがれてるようです。前島さんも？前島さん、あれか、前島ってあれか、カレン、前島カレン誰だそれ。前島カレンだっけ、香りだっけ。前島カレンって何かの作品出てきたな、忘れちったよ。ああ、ですから前島香織さんもお部屋にいるのかと聞いたんです。いや、見てねえから知らねえよ。はい、もちろんでございます。あ、知ってんのか。そう、それならいいですわ。なんだこのババア。まあいいや、どうして香織お嬢様のことをお気になるのですか。あなたには関係のないことです。あ、ちょっとムッとして、なんか関係あるぞこれ。いいじゃねえかよ。へへ、これは失礼いたしました。それでは加藤さん、私そろそろマンションに戻りますから。何怒ってんだこのメス。せっかくいらっしゃったんですから、お茶ぐらい飲んでいってくださいませ。この加藤、精魂込めて入りさせていただきます。てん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 、へへ、俺はこのメスを落とすために睡眠薬を用意したんだ。用意周到だな。おい、いくら俺でも綾香の部屋にカメラを仕掛けるわけにはいかねえからな。加藤さんとここで世間話をしてる時間はありません。言っておきますけど、あなたはただの管理人ですから、私の同僚だなんて思われたら迷惑ですわ。ただしイケメンだったらそんなこと言わねえんだこのメス、絶対。うわ、腹立つわ。てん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 、ふん、適当な理由を見つけて綾香を呼び出してやるさ。その時たっぷり睡眠薬入りのお茶を飲んでもらおうじゃねえか。しかしここ汚ねえな、今気づいたけど。てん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 、さてと、彩香もいなくなったことだし、どうするんだ。じゃあスケジュール決めていくか。おお、こういう風に出てるからな。いや、これはやっぱり、どうしようかな。あ、90分か。あれ、確か2時間取れんだっけ。まあ、とりあえず、千秋のやつ、ね、餌もあれ仕掛けてやるから、あるから、ちょっとこれ楽しみだ。これちょっとこれ、行ってみっか、これ。そうだな。まずは、南雲千秋の部屋に仕掛けたビデオカメラを回収してやるか。あ、おー、これもいいじゃないですか、これも。ねえ、これも回収しますか、これ。楽しいな、これ。そうだな。そして最後に、前島香織の部屋に仕掛けたデジカメを回収してやろう。おい、本当にこれでいいのか？ちょっともう一回、ああ、でも、まあ、これで行ってみるか。まあ、とりあえず行こう。へへ、自分で自分を褒めてあげたくなるようなスケジュールだぜ。この調子で行動すれば、狙ったメスとも全員地獄に落とせそうだ。さてと、早速行動を移すとするか。それならいいですよ。なんだこのババア。終作。
はいはいはい、まずね、なんてこった、まだビデオテープ回ってるじゃねえか。まあでも、まあ90分、120分だったんだけど、まあいいか、これはこれでいいよな。よし、まあいい。せっかくこうして千秋の部屋に来てやったんだ、回収してやるか。てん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 、おっと、ビデオテープを新しいものに入れ替えねえとな。効率よくメス書きをはめるには、たとえ15分でも無駄にしちゃいけねえ。そうだな、15分単位だからな。てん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 、なぎさの部屋だぜ。くんかくんか。あ、でもここでビデオカメラ回収しなきゃダメだったか。そうだね、1になってるから。よしよし、まあいいやいいや。いい匂いがしやがるぜ、まったくよ。こんな匂いのするメスとはよ、一刻も早く肉と肉の関係になりてえぞ。てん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 、さてと、この部屋で何をしてやろうか。いや、もちろんビデオカメラを設置だよ、こんなの当たり前だよ。よし、仕掛けてやるぜと。この寮にいるほとんど頭の中にお花が咲いてるメスどもばかりだ。部屋の中にカメラが仕掛けてあるなんざ誰も思うまい。まあまあまあ、ここでまた回収ね、これね。てんてんてん、少しだけデジタルカメを回収する時間オーバーしちまったな。気に入らねえぜ。まあしょうがねえ。てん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 、さてと、早速デジカメを回収させてもらおうかな。何が映ってるか楽しみだぜ。へへへ。お、来ましたね、来ましたね。何が撮れてるか確認してやるぜ。これは香りの部屋に仕掛けたデジカメのデータパックだぜ。あらま、あらま。ちょっとブス島マークだけど、おー、なるほどね。詳しくはブログにてって感じかな、これは。なるほど。ペテキアをしてる最中でございますね。でも、女性のこういう姿ってなかなか見れるもんじゃねえからな、こういうのな。でもこれがね、付き合って長くなるとね、もうこんな姿普通にそこら辺で見れますからね。まあ、わかりますよ。わかりますよ。そもそも白いパンツなんか履かねえからな。ああ、まあいいやいいや、行きましょう。どうやら俺はナイスタイミングでカメラを仕掛けてみてえだな。下着姿も着替えもしねえで、爪に色つけてやるよ。要するに、誰も見てなきゃ、山の手のお嬢さんだってこんなもんだ。まったくだ。本当、その通りだ。本当、な。でも、綺麗な絵だな。本当に。な。おしなんか開いちまってよ。まったくお下品な格好してるぜ。こんな格好他人絶対見せられないだろうね。へへへ。まあ、そんなことねえよ。付き合って長くなると見せるか。うん。でも、香りお嬢さん好き。やっぱいいね。まあまあまあ。てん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 。でもな、俺は気の強え香りがこんなネタで落ちるか、落ちねえな、こんなんじゃな。まだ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 。まあいい。もっといいネタがそのうち取れるだろう。とにかく、この画像を写真にしてしっかり保存しておかねえとダメだぞ。アナログがやっぱ最強だからな、やっぱな。それの問題は、この写真をいつ香りの部屋に置くかってことだ。誰にも相談できねえぐらい強烈なネタ集めて一気に追い込んだ方がいいだろうな。まあまあまあいいじゃねえか。てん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 。へへ、心が濡れるぜ。次のやつはどうかな。結構撮れてんじゃん、ちゃんと。これは志保の部屋に仕掛けたデジカメのデータパックだぜ。あ、撮れてる。おお、これも物理マークっすね。おい、やったぜ。ああ、いいじゃないの。うん、悪くないね。ちなみにね、うちのチャンネルでね、こう出てるのはすべて成人済みでございますんでね、そこだけご了承ください。下着に詰まれたままだから胸の膨らみはバッチリだ、こっか。てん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 。でもな、いくらおとなしいガキとはいえ、この程度のネタで四方が落ちるか、落ちねえな、これはな。でもこのさ、プリーツスカートの影の付け方とか芸術的だよな、これな。これは素晴らしいよ。いいじゃねえか。ほらね、さっきの、これだと一枚絵だからなんだけど、ほらね、実践のところはほら背景になじませてあるでしょ。これが実践、キャラクターによってこのね、背景とこう、オールマイティに使うの違うところなんだな、一枚絵とね。まあ、いいじゃないですか。しかし、ね、ほんと素晴らしい絵じゃねえか、このね。壁なんか描くんでもよ、普通にベタ塗んだろ。そうなるとある程度影つけて、質感出すときなんだけど、一発グラでぶちかますんだよ。この白いところなんか特に。でね、ここであえてこういう色出せ、紫とか入れんだよな。それで透明度とか調整してくんだわ。そうすっといい絵ができるんだよ、いい質感のな。うん、意外な色入れるんだよ。こういう肌なんかも実はね、若々しく見せるとピンクなんかぶちかましてね、
フォトショップで作るんだって、ね、そうだソフトライトなんか入れてねぼかしてやってこううまいことやってやるといいね、生き生きしたね若々しい肌ができるんだな。これがちょっとしたテクニックだわな。調整って呼ばれるものです。仕上げとも言うけどね、まあそういうのはねやっておりますんでね、わかりますですよ。うん。それを問題は集めた写真について司法の部屋にいつ置くかってことだ。誰にも相談で、まあこの辺は一緒か、まあいいやいいや、行きましょう。てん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 、いい調子じゃぜ。次のやつはどうかな。おいいじゃねえ。あ、なんだ千秋のやつかこれ。どうな、これは千秋の部屋に仕掛けたビデオカメラのテープだぜ。てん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 、制服姿の千秋が部屋に嫌がるぜ。おなんだよなんだよこの顔面白えな。なんかいいもん映ってたか。おいなんだ、あれこれアニメーションあったっけ、俺なかったと思ったんだけど。おおお、あらアニメーション、あらまあらま、ブス島マーク、あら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 、まあこのクソメス、ちなみにね薄いピンクです、薄いピンクの布ですね。なるほどね、あアニメーションあったか、俺ないと思ってた。まあいいじゃねえか、いやーこだわってるね、いいね。へへ、千秋の着替えシーンゲットしてやったぞ。浅見に比べるとせこい体つきしてやがる。こういうメソンも違いがあるってもんだ。俺は悪いタイプじゃねえ。うん。このね、ちょっと今ブス島マーク見えないかもしんないけど、ちょっと食い込んでるあたりがね、膨らみがあっていいんですよ。このね、布がね。まあ、何の話をしてんだ俺な。それにしても惜しいショットだぜ。このまま千秋は前を向いてくれて、ブラでも外してくれりゃ、もっと追い込めるネタになったもんな。てんてんてん、まあいいじゃねえか、これはこれでいいじゃねえかな。でもな、いくら気の弱い相手でもこのネタで落ちるとは限らねえよ。これくらいだったら相談されんぞ。これもし失敗したら今までの黒が水泡になっちまうんだ。まあまあまあ、要するにじっくり行こうぜ。てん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 、まあいい、まあね、まあとにかく画像を写真にしてしっかり保存。でも動画と写真は強いな。もう今だったらね、あれですよ、今だったらもう上げてやるぞって言っちゃえばいいんだ、アップしちゃうぞって言えばね、まあいいんですけど、まあそんなことしたことないよ俺はね。うん、ゲームの中だからやってるだけですか。てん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 、結局脅せるようなネタ3本回収したうちの3枚が取れてたわけだ。要するに出来すぎくんってことじゃねえか。気分いいなこれ。確かにやってる方が気分いいだろうな。あと何気妙にこっち目線なんだよな、秀作な。まあまあまあいいじゃねえかよ。で、全て成人済みでございますんでね、そこだけご了承ください。秀作楽しいな。まあいいねいいね。おい、もう8時になっちまったぜ。時間が遅くなればなるほどガキどもが部屋にいる可能性が高くなるだろう。9時までに風呂焚きもしなきゃいけねえし、全くもってハードだぜ。まあまあまあ、いいやいいや。ところでよ、まあちょっと思い出書いてこのまま続きましょう、今回はね。はい、ということで、8時のスケジュールやっていきましょうかね。ちょっと長い動画になるかもしれませんけど、許してください。女の声、加藤さんって来ましたけど、これはエリですね、これ。ちょっとそこの部分収録できてません。まあいいでしょう。誰だ?私です。ああ、エリお嬢様でございますか。これはこれは、エリお嬢様。加藤に何かご用でしょうか。私、ちゃんと夕ご飯を食べました。だからなんだよ。ああって感じだよな。こいつは。あ、ほんと、はあだよ。気合うな、秀作。ですから、加藤さんの作ってくれたご飯を。はいはい、わかりました。でも、ブス島こういうところで料理作ったら俺、それなりに評価もらえると思うぞ。それなりにうまいもん作れるから俺。エリお嬢様は加藤へ食事の話をするためだけにわざわざ仮眠室へいらっしゃったのですか。はい。へへ、さすがエリお嬢様でございますね。聞かれる前に仮眠である加藤へ報告を入れる、なかなかできることではございません。なんとなく先に伝えておいた方がいいような気がしたんです。なるほど、このメス本当かいいな。ち、俺が部屋に来ねえようにか。それでは加藤さん、私は部屋に戻ります。そうでございますか。もう来んな、いちいち。てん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 、
大股をあらわにしやがって、チンピクしちまうじゃねえかよ。チンピクってあんま使わねえけど、今度使おう。てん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 。なんてことを言ってる場合じゃねえぞ。俺はやらなきゃいけねえことが山積みなんだよ。ああ、じゃあどんどんやっていきましょうか。これね、そうだな。今回はなんか、ああ、この俺のかなりお気に入り萌子行くか。こいつは楽しみだよな。まだやってねえもんな。もうエリはね、確かね、俺の記憶だとエリってね、なんか違うんだよな。これ。これもやりてえけど、ちょっとまだこれはね、後でね、俺はやろうと思ってんだよ。まあとりあえず、まあ萌子行ってみっか。そうだな、まずは藤間萌子の部屋の様子を伺ってやるか。いいね、いいね。やっぱカメラまだ余ってっから、カメラ仕掛けたいわけよ。まあ8時だからこれでしょ。でここでなんか風呂の話も出てたから、外へ出て、これをするか、風呂炊きすっか。風呂炊き、まあ、こんなもん、適当にやっと、風呂炊き一回くらいでいいか。まあ、まあ、問題ね。で、風呂を炊いたわけだよ。風呂炊いたら、絶対に、楽しいこと起こるわけだよ。な？で、ここで、ちょっと、これそろそろ時間経過しすぎてから、これ回収して、それ最後に、ここで、やっぱ仕掛けるしかねえだろ。な、これ楽しいよ。これ行こう。ここ行こう。本当にこれでいいのか？これで行きましょう。よし、行こう。夜を炊く時間はたったの15分か。今まで恨みを込めてよ。思いっきりぬるい湯使ってもらおうぜ。で、風呂入ってるわ。多分いいんじゃねえか。こんな感じでいけんじゃないかな。さてと、早速行動するか。これで行こう。てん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 。誰もいねえようだな。もうギャルっぽいね。ここは藤間萌子の部屋だぜ。顔は童顔で可愛いがよ。あの性格と茶髪の眉剃りはいただけねえな。まあまあまあ、昔はそういうのあるからな。俺は萌子が夜な夜な寮を抜け出して遊んでるの知ってるぜ。もちろん俺のここのドス黒い偽物の管理人だからな。学校へチクったりなんざしねえけどな。てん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 。さてと、何をしてやろうか。これはこれしかねえだろ。何もしない部屋の中じっとなんかしてねえよ。これだよ、デジカメの餌食になりやがれ。さてと、あとは1時間後のお楽しみだ。期待してるぜ。あ、こんなシーンもあるんだ。渋いな、これ。これはこれで結構なんか渋いけど、本当にこの兄弟火に縁がありますね、これね。今回はこれですか。まあまあまあ、いいでしょう。渋すぎるぜ。でもけよ、畜生、煙てえじゃねえかよ。オタクのね、兄貴はね、学校に火つけてましたよ。よいしょ、あれ音楽学院かなんか知らねえけどよ。風呂ぐれガセ炊けるようにしておきやがれ。でも、薪で炊くのは嫌いじゃないよ。俺好きですよ。俺がこんな苦労して風呂炊いてやるのによ。ガキどもと来たらぬるいだな、あずで文句ばっか言いやがってよ、ゲホゲホ。本当に感謝って言葉は知らねえ奴らだぜ。親の顔が見てみてえよ。てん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 。たった15分じゃ、風呂は沸かねえよな。ふん、まあいいさ。どうせあと1日半におさらばなんだから、勤勉な管理人のふりする必要なんてねえよな。まあその通りだ。ふわ。てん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 。あれで、庭の奥から声が聞こえてくるようじゃ、気のせいか？てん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 。いや、気のせいじゃねえぞ。俺の耳と心は犬畜生並みだからよ。普通の人間が気がつかねえような音にも反応しまうんだ。あら、何やってんのこれ。ちょっとブスジムマーク一発入るけど、これも詳しくはブログ行きが。なんだよこれ、ちょっと変われよ俺と。これなんだこれ、何やってんだ、楽しいことしやがってこいつら。ああ、またちょっと設定出ちゃったよこれ。ギオケンジ、こういうの送りようかみって言うんだからね。へえ、ここは寮の庭だと思うと興奮するぜ。お前ら、下がりついた犬じゃねえんだからよ。ち、俺と同じ笑い方をしてやがる。生意気なガキだぜ。もうダメだってば。萌子、まだ〇〇になってきたよ。ケンジが別れ際にこんなことするからいけないんだよ。そりゃしたくなるよ、これな。別れ際だからするんだよ。
ちゃんみたいなことをしないで。どういうことだよ、薄いとかそういうこと、どういうこと、何がだよ、ウーロン茶って。うざったいロン毛の茶髪ってこと。わかんねえよわかんねえよ、そういうこと。まあバカだな、やっぱ萌子お前他人のこと言えんのかよそう言われればそうだけどさ、萌子かわいいね。なあ、俺の部屋に戻ってもう一度しようと、もうしたのかよ。もうダメ、いい加減寮に戻らないと本当にヤバいもん。それでなくても門限なんかとっくに過ぎてるんだから。そんなのは今日に始まったことじゃねえだろ。お前が門限をちゃんと守ることなんて、巨大隕石が地球に衝突する確率に等しいぜ。すげえ確率だな。あんな学校早くやめちまえばいいのに。うん、そんなことしたらパパに殺されるよ。あの人お金をいっぱい使って私を粛清音楽学院に押し込んでくれたんだよ。まあバカそうだもんねこれね。あ、いきなり小さくなった。何が？お前のパパの顔が頭に浮かんだら、ピーが縮んだってのパパの顔は笑っても鬼瓦みたいだからね怖いね。俺の知ってる鬼瓦系じゃ頼れるよ。うん、俺が見てることも知らねえでちくりやがって。俺は自分で女をするのは大好きだが、他人の覗き見る趣味はねえぞ。俺もそのタイプだな。しないけど、他人がすちてるの見てるくらいで俺がしたいくらいだからな。やっぱな、待てよ、俺は確かデジカメ持ってたよ。3つ持ってる。3つよし、薄黒いけど顔ぐらいは映るかもしんねえぜ。これはいいネタなんじゃねえこれ。もういい加減にしようよ。はしゃ言ったよ。ははふふ。ケンジったら。最後までやらせてくれねえなら他の女のところへ行くぞ。別にいいよ。はあ？私だってケンジ一人じゃないもん。おっと。お前な。ほら、首筋から顔を離して。わかったよ、つまらねえメスだな。もしくはブログ行きか。なんだよこれ、ちょっと変われよ俺と。これ終作。ケンジとかいうガキ周りも気にせず堂々と専門家出てきやがった。あんな男だと付き合ってるなんてパーパーが知ったら悲しむだろうな。へへへ。おっと、俺は庭に立ち尽くしてるほど暇じゃねえんだ。のんびりしてたらあっという間に夜が吹けちまう。まあそういうことだ、とっと行くぞ。デジカメをもっと早く回収すればよかったよな。なんて今更言ったところで別れた女房と時間は戻らねえんだ。うまいこと言うね、これもね。まあまあ行きましょう。あ、ずいぶん古風、あ、行って足ぶつけた。ずいぶん古風な、あれだな、風呂だな。なんか銭湯みたい。俺こういう銭湯好きなんだよな。ちょこちょこ近所にもあるんで結構近代化されちゃってて。こういうね、昭和時代の銭湯とか大好きでございますよ。こういう体重計今ねえだろう。メーターだろ多分これ。しかも洗濯機だって古いな。でもこういうテイスト大好き俺。いいね、いいじゃないのね。いや量って感じもするし、いや好きだね、いいね。民宿なんかでこうでかい風呂ついてるとこういうところあるよね。いいですね。うん、くよ、あのメスガキども温かいお風呂へ入れるためどうしてこの俺が風呂抱きしなきゃいけねえんだ。俺はどっちかというと対象残ったメスが好きなんだ。だいたいどのメスも同じ石鹸の香りなんてつまらねえじゃねえかな。そうだろ。あんまり対象がきつすぎんのは嫌だけど、まあでも人それぞれ匂い違うと思いますけどね、石鹸でもね。まあいいじゃないですか。あのね、こうサリキロのシャンプーの香りとか、あれやべえな、あれはな。うん、まあ風呂をたかなかったら誰かがチクるだろうし、彩香が文句言いに来ることは間違いねえだろうからな。その苦労もこれから報われるわけだしな、こらえてやるぜ。せっかく誰もいねえだ、何もしねえではねえぜ。まあもちろんここはデジカメを。でもね、そろそろこういうことやるのもね、人としてどうかと思うんだよ。もうだから何もせずに、あ、指勝手に着替えて裸になることが当然の場所だからよ。デジカメを仕掛けるには持ってくれんの場所だ。もちろん前もって仕掛ける場所は君であるからな。ここなら湿気でレンズが曇ることもねえし、運が良ければ
までバッチリだぜ。女なんてよ、男の目がなけりゃ想像もつかねえことしやがるんだ。全くその通りです。はい、まあそれでな、いやな、男の目がないと本当ね、まあいいや、まあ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 、まあ、こんな話すると長くなるからやめとこうな。鬼畜道を極めた俺が言うんだから間違いない。てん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 、できれば股を開きながら着替えてほしいもんだ。さあ、お楽しみタイム来ましたね。今回ってあれだね、もうパッパかパッパかこう行くけど、やっぱり流れ的には逆か。終作があったから奇作って感じだろうな。まあこれが最初のシステムだからな、この終作のね。まあ行きましょう。何が取れてるか確認してやるぜ。これは、あさみの部屋に仕掛けたデジカメのデータパックだぜ。お、なんか取れた。ちっちゃいなって言ったら割とでかいじゃないか。ちょっとブス島マークですけどね、これもね。いやいや、これもね、ブログ案件なんじゃないでしょうかって、こういう感じですけど、このあたりもね、あんまり公開しすぎるとあれなんでね、できればね、終作 DVD 版購入してプレイされてみるといいんではないでしょうか。結構今回ちゃんと取れるのは全然取れないと思ってたんだけど、適当にやってる割には取れてると思いますよ、今回。いいじゃないですか。てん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 。仕掛けタイミングとカメラのアングルに感謝感謝だな。アサミの下着姿はバチッ撮ってやったぞ、ジュルルルーと。見てみろよ、このスーパーモデル並みのプロポーションよ。こんな画像からでもムチのようにしなやかな体をしてやるぜ。いいね、このムチムチ感ね。うう、早くこの体を自由にしてやりてえよな。てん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 。でもな、アサミは男みたいな性格してやがるからな。こんなネタじゃやつを追い込むどころか、俺が追い込まれちまうかも。てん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 、まだまだよ、これからよ。まあいい、もっといいネタがそのうち取れるだろう。とにかくこの画像を写真してしっかり保存しておかねえとダメだぞ。アナログ最強だからね、やっぱりね。それより問題は、集めた写真をいつアサミの部屋に前に置くかってことだ。誰にも相談できにくれ、強烈なネタを集めて一気に追い込んでやろうじゃねえか。てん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 、そうだよな、俺は大切なことを忘れてるぞ。厨房でガキどもの餌を作ってる時によ、テーブルクロスを直していて、あったね、アサミにデジカメで、あの時のデータパックがポケットに入ったままだ。はい、ブス島マーク、はっきり言いましょう、白です。そしてむちゃくちゃクオリティ高いっすね。いや、素晴らしい絵だよこれ。特にね、このね、テーブルクロス、このシワとか最高っていうかね、マジこれ製品版購入してやってください。これマジ素晴らしいっす、本気で。いや、これね、絶対製品版やった方がいいよこれ。うん、こんな隠れちゃってるからね、いろいろね、ちょっとね、まあしょうがないですけど、大きく隠してますけど、いろいろね、コンプラが大変なんだよ俺もな。うん、追い込むネタとしては大したことはねえけどよ、部屋のカメラを仕掛けずにこんな画像を撮れちまうなんて俺はついてるぜ。まあ最もいいネタもそのうち撮れるだろうしな。とにかくこの画像は写真してしっかり保存しておかねえとダメだぞ。まあそうだな、あとはまあいつも通りのセリフですね。結構撮れてんじゃん、なんだかんだでね。いや今回いいよ、なかなか。結局脅せるネタは2本回収うちの2枚撮れてたわけだ。要するに出来すぎくんってことじゃねえか。気分いいなあ。まあこんな感じだったよな、終作な。てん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 。ふん、もう9時じゃねえか。このままガキどもがおとなしく寝かせるつもりはねえぞ。芸術的な俺の話術で奴らをうまく操ってよ。追い込むネタが取れるように仕向けてやるな。てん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 。ところでよ、黒き青春の思い出日記を書くか。青春の青春これだもんな。はい、ということでね、まあ今回はまあこんなもんにしておこうかな。約2時間分進めた感じですね。まあこの調子でバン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 やっていきますけど、いやこれはこれで結構いい感じで撮れてんじゃんね。まあまあまあいいでしょう。ミスが今のところないところはかなり嬉しいところでございますけど、結構これ高確率でいろんなの撮れんのかな。まあいいや、まあとりあえずそんな感じで今回は
主作終わりにしたいかと思います。いやいや、楽しいぞ、これ。いいでしょう。はい、ということで、今回はこれくらいで終わりにしたいかと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それでは失礼いたします。ブス島でした。ではでは。ひどい。こういうブス島き見せんなら、見せて。ご視聴ありがとうございました。続きの見たい方は、ぜひチャンネル登録、高評価、よろしくお願いいたします。常識では考えられない発言、コンストラクションブス島。あなたが体験するのは明日かもしれない。